原口和弘です。昨日ですね、遅い便で佐賀に帰ってきました。ごきげんよう。もう一個の携帯の電波がうまくなくて、外からやろうとしたんですけどダメで、諦めて部屋からやってます。昨日は本当たくさんの応援ありがとうございました。いろんな方からですねメッセージいただいて元気になりますね。でもですね、昨日の質疑で、解説をしてますんで、その YouTube もぜひご覧ください。いくつも大事な点をですね、これ2分間っていう中で一問一答でやれるんで、初めてでしたね、衆議院議員25年間の中で、ああいう一問一答で、いつもは往復で何分って決まってて、参議院のようにもう片道で時間が決まってると、もうパッと短い質問してですね、それに答えをもらうと。でもそもそも西村さんも気の毒だったのは、西村さんに答えてもらえる質問、彼の所掌の外のものもですねいっぱいあって、この危機において総理が出てこないってありえないじゃないですか。毎日1万人を超えてですね、感染者が激増してて、もう医療崩壊が進んでどれぐらい経ちます？医療崩壊の定義を彼らはえらく軽く見てるんですね。もう医療に国民がつなげられなくなってる時点で、自宅療養とか言ってますけども、敗戦を終戦と言い換えたりですね、ああいうのと同じじゃないですか。医療につなげられない、もうそれで十分医療崩壊ですよ。昨日それも指摘をしました。で、二言目には五輪を見て、それでその感動で外に出て感染を広げてるみたいに言いますけど、一番危機感がないのは政府じゃないですか。だって憲法53条に基づく国会召集要求も受けてないんですよ。昨日私の前の質疑者が一時補正を求めてましたけど、一時補正いつになると皆さん思われますか。今のペースでいけば一時補正予算を審議するのは次解散総選挙があって、それが10月なのか11月なのか分かりませんけど、おそらく10月でしょうね。で、それで、特別国会が開かれて、その後ですよ。そしたらもう皆さんのところへ届くのは、国民に届くのは年明けですよ。もうそんな簡単なことさえ分かんない。で、ワクチンが広がればって言ってますが、ワクチンは魔法ではないんですよ。ワクチンが何をどう下げるかといったことについても、感染抑制効果、これが何パーセントなのか、それから発症抑制効果、これが何パーセントなのか、そして重症化予防効果、重症化って言ったって軽症でももう十分どれだけ耐え難いかって小川議員が言ってましたけども、中等症でもですね、ドクターのイメージから言うと、もう一生に一度あるかないかの苦しい思いをされてる方少なくないんですよね。それからすると、この3つの効果がどれぐらいあるかっていうのはわからないし、わからないっていうのは、今度のデルタウイルスについてですよ。どうも相当下がってくるんじゃないかと言われてるわけです。で、それも解除せよと。そして、特に副反応、有害事象ですね。これを契約の中にどう書いてるのかと。で、オープンでないから、いや、全部の競争条件を明らかにしろと、契約書全部を見せろって言う気はないですよ。でも、副反応とかについてどう書いてるか、アルバニアでしたかね、契約書がリークされたっていうのを、世界のニュースで、それもどこまで本当か分かりません。確認のしようがないからですね。でも少なくとも日本政府は分かってるわけで、分かってる部分、国民が心配されてる部分、懸念されてる部分、ワクチンを打ちたくてもちょっと怖いなって思っておられる方々、その方々に材料を与えなくてどうするんですか。二言目に本当に五輪を、五輪は
片っぽではですね、自分たちの手柄みたいに言ってるわけですよ。それから五輪がそのなんていうかな、もうまさに政治利用で、これで高揚したら自分たちが上がるみたいに思ってますけど、大間違いですね。このむちゃくちゃなやり方が世界に広がって、世界の自由なジャーナリストたちからはどんな厳しい、あ、日本でこんな愚かな人たちが政権を握ってたんだと、こんなひどいことなんだと、暑さについてもあんな嘘を言うんだということが世界から非難轟々ですよ。おまけに大坂なおみさんにですね、心ない誹謗中傷を投げかけているネトウヨ、これ一人残らずやはり総括をしなきゃダメですよ。日本の恥じゃないですか。日の丸つけてんじゃないって、あなたたちは日の丸、日本を代表してない、絶対代表してない、そんな日本じゃ絶対ない、強く申し上げたいですね。で、逃げ回るんだったらおやめになったらいいんですよ。これだけ逃げ回るんだったら、昨日の会見もおそらく3週遅れぐらいの情報でやっておられるんじゃないですか。物流、人流が減ってるって何のデータですか。全然役所に聞いたけど、それどこのデータかって分かんないですよ。国会を開かなければ、昨日の質疑で言いました、最低でも2つのことができないんですよ。法律を通すこと、そして予算を通すこと。通さなければ皆さんに届けることができないんですよ。本当に逆切れ会見ですね。いやー、だからこう自分を守って、なんていうかな、負の力を振るうことによって権力を維持してきた人たちは、これ候補者もそうなんですよね。私は相手のことを、政策を批判することはあっても、人を批判したことは一回もありません。なんとなれば毎回変わるから、そんなことやってても無駄なだけだからです。いや、選挙が汚くなるんですよ。選挙が汚くなる。だからこれをご覧の皆さんも、人格攻撃をしてるような集会に行かれたら、その候補には入れないがいいですよ。人はね、間違うことがあります。間違ってることがあります。私自身も多くの欠陥を抱えてます。その欠陥を言い募って選挙をやってどうするんですかね。そうじゃなくて、良い方をやんなきゃいけないです。政策の悪いのはこうやって厳しく、姿勢とかは批判しますよ。だけど人格を攻撃してたり、あるいはその人によって変えられないこと、私で言うと難病ですね。難病の代議士だから、人からお世話をされているものに人のお世話なんかできないって、好きで難病になってんじゃないって言うんだよ。本当になんていうかな、怒りを通り越して愚かだなって思いますね。自分がそういう立場になって言われて見てみろって思いますよ。でもね、逆にね、私たちにとってはそれがトスになるんですね。バレーボールで言うと、うまいトスに。そういうのを上げてくれれば上げてくれるほど、打ち返して私たちは強くなることができます。で、危機感のなさは国会を開かないこの政権だと。五輪で感動していいじゃないですか。五輪を応援していいじゃないですか。でも五輪の出口戦略、これ以上感染が広がったら、五輪の組織委員会の中の専門家の方もおっしゃってるように、出口を見つけなきゃいけません。昨日質疑の中で申し上げたように、五輪村もう200人を超えてますよね。五輪関係者、これ五輪村だけとは限りませんけど、ひどいでしょ。僕はこのアスリートのこの懸命な姿を見ながら、濃厚接触者も相手のね、チームの教えてもらえない、そして教えてもらえないどころか、濃厚接触者が出ててもそれを知って拒否したら、そっちが負けるって、
それ五輪精神と反対じゃないですか。五輪の私物化、政治による私物化。五輪に反対した人はね、テレビも見るなって。どの口が言ってるんだというふうに思いますね。いやー、だからもうここまで劣化するかな。だからここまで劣化したものはもう丸ごと変えなきゃいかん。総選挙でですね、丸ごと変えんといかんと思います。で、昨日もう一つ、正したかったのは、この撤退戦略なんですね。いわゆる、撤退する要件、撤退ライン、それを定めてるのかと、定めてないっぽいんですよ。で、一つだけ西村氏の答弁で、私と同じこと考えて言った人が言ったんだと、それは多分西村氏なのかもわからないけども、私がこんだけの危機が広がってる時には、後追いしながら、その徐々に緊急事態宣言の区域を広げていくやり方、これは無理だと。今までと同じような緊急事態宣言、飲食を狙い撃ちにした根拠のないやり方、これもやめるべきだと。まずきっちりと予算を国民に届けて、保証をして、そして検査についても、昨日聞いたら空港で無料のをやりましたって、それいつの話ですか。よく中国がとか韓国がとかお隣の国をその攻撃して、そして自分たちがさも偉いかのように言う、もう歪んだナショナリズムっていうかもうナショナリズムでもないですね。それは愚かな姿勢です。中国どうでした？あっという間に武漢は療養所を作って、診療所を作って、医療機関を作って、あっという間に検査したんじゃないですか。彼らの優れたところは学んだらいいじゃないですか。学びもしないでいつまでもバカのままっていうのが一番ダメですよね。いや、今日はこの後ですね、街頭演説をやってきます。1ヶ月ぐらい前に立憲民主党の新しい幹部の皆さんに、計画を立ててくださいっていうんでお願いして、計画を立ててます。佐賀市長選は5人の方の出馬がほぼ決まったようであります。で、そのうち4人の方から推薦願いが出てます。あの時にですね、おー困ったな、みんなうちの大事な人たちなんだよねって言ったら、こんなの簡単じゃないか、一緒に総選挙があるんだから一番貢献してくれた人を一番応援するって言ったらいいんだってあの字が言ってました。なるほど。だからこの辺のなんていうか割り切りの凄さっていうのがあの字のあれですね。あの字って言って悪いですね。安住さんですね。昨日安住さん、ご飯食べますかって言ってくれました。昼ですね。で、あの辺がやっぱり品の良さなんですよね。悪いね。やっぱりこう質問の前は闘志を沸かさなきゃいけないから、何かお腹に入れないんですよね。で、いや、後で食べるよって言ったら悪いけど、じゃあ、今日は、先に食べとくねって。ああいう、なんていうかな、安住くんの人としてのこの、なんていうか、この、育ちの良さって言葉は使いたくないんですよね。それは自分で選べないから。そうじゃなくて人間としての、なんていうか、こう、上等さですね。それを昨日感じて嬉しかったですね。なんかこう、富山から支持者の方がスイカをすっごいもうお化けスイカで、それを昨日食べたんですけどね。むちゃくちゃ甘い。あんだけでかいと、どんなでかさって言ったらいいでしょうね。80センチぐらいあるでしょうね。横に長いスイカで。私スイカ大好きだから、食わしてくれるかなと思ったら、食わしてくれましたね。でも、これまで何回も送られてきたって言うけど、25年間で一番、初めて見ますから、
俺に内緒で食ってたんかと思いますけども、まあそれは冗談ですよ。いや品のいい男だなと、言葉も言ってる内容も時にきついことがあって、原口さん、安住さんに言えないから代わりに原口さんに言いますよという議員も何人かいるんですよね。何人かいるっていうか、まあ、少なからずいるわけですよ。ああ、でもああいう、なんていうかな、あれが必要ですね。片っぽで昨日も松木健康さんとも長く電話がかかってきて話をして、松木さんはもう私の悪口を言った人間絶対許さないって言うんですよね。で、私もそうですよって言うと、それはどうでもいいですって言うわけですよ。それはおかしいだろうって。友達っていうのは、友達が悪く言われたら、それはとことん怒る人間が友達なんだと。で、まあこれは松木さんの欠点っていうよりか美点なんですけど、頼まれたら何でもなんていうかな、あれしちゃうんですよね。松木さんを利用するために近寄ってるんじゃないかっていう人も少なくないんですよ。で、ま、その証拠に松木さんが一人で行動してもついてかんでしょ。だから松木さん、もういい加減、支援するのやめた方がいいよって言うと、いやいや、原口さんね、あなたはそう言うけども、いいところもあるんすよって言って、20年後かに裏切られて、やっぱり原口さん言う通りだったっていうのもありましたね。いやー、二人とも本当なんていうかな、人間のあれがいいんですけど、二人がね、仲いいかっていうと、互いにこう、力っていうかな、そういうこう、任侠で生きてきてるから、なんとなく合わないみたいなんですよね。仲良くしてくれたらいい。私としては、仲が悪いわけじゃないんですよ。反り、人間には反りってあるじゃないですか。そこのところが、まあ、お互い、プラスとプラスは、反発し合うみたいに、私のような、ものとは合うんだけど、っていうのがあるのかもわかりませんね。では良い一日を。これもう一個の電話直んないと外からやれませんね。なんだろうかな、どっかの Wi-Fi。 あー、わかった、 Wi-Fi の設定がわかりました。では皆さんも暑いのでお気をつけになってください。次はちょっと外からやれるように頑張ってみます。花がね、もう なくなってきましたね。暑さにバラ弱いんですよね。でもドンファン C が随分切ってあげて栄養をやったら復活してきましたね。鉢植えのはやっぱり中には枯れたのがあって悲しいですね。夏は結構植物にとっても嬉しい時だと思ってたけど、そうとばかりは言えんということが分かりました。じゃあ皆さんごきげんよう、良い一日を。そうね、電波がどっかどこっていうのは見えませんからね。気合だ、頑張っていきましょう。